こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。プリンセスコネクトリライブ、始めていきましょう。今回はイベントの前編です。お帰りなさいませ。まあ、その前に。お。なんだろう。ライダエル。これが違法のお祝い。まずノーマルガチャ。ピックアップガチャ行ってみましょう。こう霞ニューイヤーバージョンがもらえます。あかん。ありがとうございます。ないよな、ないな。なんかまたなんかラッキークローチェ。1、2、3、4、5マス。1、2、3、4。あ、8だとゴールする。3つ料理を得てました。もちろん5を選ぶ。ゴールです。皆さんお疲れ様でした。12ターン鑑定結果が楽しみです。1800。料理か。
おっと、売却しないといけない、きついな。え、56,200 か。主様、旅の準備を整えてより充実した冒険をいたしましょう。この辺格を上げないといけないから、どんどん買っていきます。おっと、大きいということで、クラマトの時期も迫ってまいりました。開けた。さあ、これですね、行きましょう。明けましておめでとう。今年もよろしくね。温泉旅館で年越しか。最高の贅沢だね。もちろん何も起きなければだけどね。めちゃくちゃフラグ立てるやん。冗談冗談。さあ一緒に湯煙に包まれながら温泉を堪能しよっか。いらっしゃいませ。ようこそ大江戸の老舗旅館妖蘭の宿へ。大江戸物語。私がこの旅館の若女将になります。オープニングから見ましょう。なんだか私も働かなくちゃってそわそわしちゃうわ。
お手伝いしなくてもいいのかしら。ダメよ美里、そういうのはなし。今回私たちが大江戸町に来た目的は大人の忘年会をするためなんだからね。もちろん分かってます。これから年が明けるまで温泉旅行だなんてとっても贅沢ね。この度は誘っていただいてありがとうございます。美月さん、誉さん、でもどうして私を。そうね、縁ってところかしら。美里にはいつも治療薬の素材を分けてもらってるし、エルフの森の植物は貴重だから助かってるのよ、うん、そして美月ちゃんにはいつもうちの子たちが怪我した時とかお世話になってるからね。つまり間接的に私も美里ちゃんには助けられてるんだ。巡り巡っての縁ですか。そういうことでしたら遠慮なくお言葉に甘えさせていただきますね。ところで誉れ、今向かっている温泉旅館ってどこなの。大江戸の温泉なら私も前に入ったことがあるけど、これ以上進むと町を出ちゃうわよ。ふっふっふ、今日行くところはね、町外れにある大江戸の中でも老舗の温泉旅館なんだよ。年末はいつもお客さんでいっぱいらしいんだけど、ちょっと頑張って予約取ったんだ。いのりちゃんが今何か最後に聞こえた気がするわ。それは期待できそうね。のんびりした最高の年越しになりそうだわ。あれあれ、裏の世界に名だたるワンアイドデビルさんのセリフとは思えないな。あら、そっちこそ。ギャング団の頭が温泉で年越しなんてファミリーに示しがつくのかしら。あらあら、二人とも仲良しさんね。でも町の人たちがびっくりしてるから、町中で笑うのはほどほどにしましょうね。それにしても私だけ贅沢するなんてちょっとだけ申し訳ないわ。子供たちやギルドのみんなともいつか来てみたいわね。それにあの子とも。何子。美里ちゃんってば今誰のことを考えてたのかな。ツヤっぽい顔しちゃって気になるな。あらあら、そんな顔してないわよ。してないわよね、美月さん。安心なさい、誉れはからかってるだけよ。こういう女子トーク憧れてたんだ。私の周りにいる子たちって血気盛んなのが多いからね。愛を交わすより拳を交わす方がいいみたいな。そうは言っても私あなたの仕事じゃ仕方ないでしょ。まあ面白い子もいるにはいるけど。面白い子。気になる気になる。それってどんな子なのかな。なんで言わなくちゃならないのよ。だいたい女子トークだって言うなら誉れも言うのよね。それはちょっと照れちゃうかも。誉れさん可愛いわね。美里ちゃんも可愛いよ。ギャオ。ラーゴちゃんも可愛い可愛い。なんなのこのノリ。私もこれに混ざらなきゃダメなの。おっと。気になる男の子のお話は旅館に着いてから聞くからね。気になる男の子。うんうん、二人とも思い浮かべてるのは同じ子だよね。実は今回の旅行は他の女の人から見た彼のことを聞いていろいろと参考にさせてもらっちゃうっていうのも目的なんだ。
本来の目的はこの旅館に伝わる噂話の方だけどね。どうかした？美里ちゃん、私の顔をじっと見たりして。いいえ、なんでもないわ。温泉旅行楽しみましょうね。そうだね。さあ到着だよ。ここが老舗の温泉旅館、その名も、あら、丁寧にご挨拶できて偉いわね。じゃなくて、どうしてあなたがここに？しかもその格好。旅館のハッピーかしら。どうして君が働いてるのよ。まあ言われなくてもなんとなくわかる気はするけど。ちょっと見てないだけでこんなことになっちゃうのか。やっぱり君は面白いね。働いてる理由、私たちが当ててあげよっか。人手不足か何かで旅館の従業員さんたちが困ってたから、ちょうど配達のアルバイトに来てた君が手伝いを申し出たんだよね。でしょうね。あなたはそういう子だものね。目の前の困っている人を放っておけない優しい子。君のお人よしにつける薬はないわね。悪いってわけではないけれど。でも君がおもてなししてくれるなんて面白いかも。じゃあ早速お姉さんたちを案内してもらっちゃおうかな。ここがロビーかしら。老舗って言われてるだけあって年季が入ってるわね。歳月を感じさせる木の香り、なんだか懐かしくなるわ。やっぱり畳って落ち着くよね。まったりのんびりできそうな雰囲気なんだけど。ちょっとそこの人、食堂はどっちかしら。すみません、財布をどこかに落としたみたいで、探すのを手伝ってもらえませんか。おい、隣の部屋の客がうるさくてかなわん。部屋を変えてくれないか。あらあらあら、お客さんがいっぱい。本当に忙しそうね。他の従業員の姿が見えないけど、人手不足結構深刻みたいね。君大丈夫？頭と手と足がそれぞれ別の方向を向こうとしてるよ。美月さん、誉さん、ちょっといいかしら。言いたいことは分かってるわよ。美里もそういう子だものね。どうする、誉、私たちだけで。はいはい、私もそういう子だから美里ちゃんに賛成。初耳極まりないわね。はいはい、私は別にそういう子じゃないけど付き合ってあげるわ。二人ともありがとうございます。そういうわけだから私たちも旅館のお仕事お手伝いさせてもらえるかしら。もちろんよ。遠慮なんていらないわ。困った時は私に甘えていいのよ。どう見たって君一人でどうにかなる状況じゃないでしょ。放っておくとのんびりできなさそうだもの。早速だけど旅館の偉い人を呼んできてもらえるかな。ちゃんと筋を通しておかないとね。申し訳ありません。向井だ、かわいい。現在体を悪くしておりまして、代わりに私が伺わせていただきます。
旅館をお手伝いいただけるというのはあなた方でしょうか。はーい、私たち3人です。正直大変ありがたい申し出なのですが、ご予約を取っていただいたお客様にお手伝いいただくのは、そもそもなぜ手をお貸しいただけるのでしょうか。私たちみんなそこの彼にいろいろとお世話になってるの。だから彼の力になりたい。彼が助けようとしている人たちを助けたい。そうね、これも巡り巡っての縁かしら。なるほど、素晴らしい縁をお持ちなのですね。さすがは若旦那。若旦那や。若旦那？では皆様、人をもてなす身として恥を忍んでお願い申し上げます。どうかこの旅館、洋蘭の宿をお手伝いいただければと思います。ええ、任せてください。できるだけのことはやるわ。うん、やっちゃうよ。さらっと流しちゃったけど、あの子が若旦那になった経緯が気になるわ。本当だ。ほんと目が離せない子。ではまずはお三方にはお召し替えをしていただきます。あなたが着てる巫女服みたいな。そうだね、それって旅館の清掃ってやつなのかな。いえ、確かにこれはこの旅館の清掃ではあるのですが、お三方の場合はもっとふさわしいものをご用意いたしましょう。この旅館に古くから伝わるあの衣装を。綺麗なものね。ええ、気が引き締まりますね。大人同士でお着替えするっていうのもなんだか楽しいな。して若旦那。失礼します。やばいな、何この格好、すごいな。おー、鮮やかだ。どう？三人ともよく似合ってるよ。嬉しいな。でも三人一緒くたに褒めるのはねえ。あ、そうね、もっと細かいところまで見てほしいのが女心ってものよ。あらあら、二人とも彼にはまだそういうのは早いですからね。あ、ママ。こっちにいらっしゃい。ちょっと、今細かいところの話をしてるんでしょ。うん、もうごめん。さーて、いたいけな男の子をからかうのはここまでにしておこっか。そうね、続きはまた今度にしましょう。続きがあるんか。で働くなんて初めてだわ。続きかっこいいし、楽しくなってきちゃった。若旦那、なんでだろう。なるほど。若旦那。ちょっと呼んでみただけだよ。ねえ、君も若女将って呼んでみてくれる？いいからいいから。さあ、復刻湯煙、忘年期間初日の出に、杯を、短いですね。もう早速、やっちゃいましょう。主力になるものだけを選んで。これ、星6？え、どうだっけ？星6にはならないよな。
心のレベルが低いのは気になるが、心大変だからな。消そう。この勝利はあなた様に捧げますわ。経験値稼げるわけじゃないのか。ここまで。美月ちゃんも美里ちゃんも大人って感じで新鮮だね。いつもはほら、祈りちゃんとかかやちゃんみたいな若い子の相手をしてばかりだから、自分で思ってるよりはしゃいじゃってるかも。1日目ですね。食べると火が吹ける木の実でした。あ、
てくれたんだ。心よくね。本当？銃突きつけながら。身の量を多くしすぎたかな。ちょっとほてってきちゃった。これはチャンスですよ。私よりも先にボスがのぼせたら、その時点でボスは私よりヘッポコ。つまり私の勝ち。ザ・下克上。この勝負もらったですよ。ようやくあったまってきた。ねえ、いのりちゃん。唐辛子も入ってんのか。旅館で実験するほど野暮じゃないわ。でも実験されたいのなら喜んで。2日目です。今度は美里の番。アロマの湯、アロママッサージ。私も温泉のようにみんなを優しく包んであげられる素敵な先生になりたいわ。
では3日目美月です。死に帰る効果があるのか。旅館で実験するほど野暮じゃないわ。でも実験されたいのなら喜んで。あら、いらっしゃい。どこが痛いのかしら。違うわね、いらっしゃいませだったわ。まったく、病院で働いたり旅館で働いたり、次は何をさせられるのやら。何がもらえるんだろう。受け取ることができる報酬があるようです。確認してみてください。ねえ君、ちょっといいかしら。こっそり教えてほしいんだけど、どうやって若旦那になったの。え、長い話になる。本当に何をやったの、あなた。この先は新鮮。ここで手に入れたアイテムで専用装備を作成できるみたいね。アイテムが集まったら早速作ってみましょう。
ここから先は、ここにさらなる力を得るためのアイテムが眠っているみたい。どんどん挑戦して強くなっちゃうんでしょ。メインクエストか。イチコだよ。少し座ってシャドースプリント行くよ。バーミリオンバイト、コスモブルーフラッシュの音で、ストリートパーティー。
足を引っ張らずにできたでしょうか。さあ、ボス戦が開いたが、たびたび縁があるわね。こっちにトワイライトキャラバンの別荘でも作ろうかしら。ルカなら喜んでくれそうだけど。じゃあイベントストーリー行きましょう。さあ、なあちょっとまだ部屋に案内してもらえないの？お待たせして申し訳ございません。お部屋の準備がまだ整っていなくて。さっきもそう言われたよ。早くしてくれよ。筋肉そっかひどいな。あらあら、本日はようこそおいでくださいました。ママ全くだよ。早く温泉に浸かりたいのにさ。本当。あら、そうでしたか。でしたら先に温泉に入られてはいかがですか。お客様のお荷物の方はこちらで責任を持ってお部屋の方へと運ばせていただきますので。え、いいの？もちろんです。どうぞ道中の疲れを洗い流してきてください。その頃にはお部屋の準備も整えておきますので。ありがとう。じゃあこの荷物お願いするね。ありがとうございます。もしかしてあなた方が若旦那の連れてきた助っ人の方ですか？ええ、そうよ。精一杯お手伝いさせてもらうわね。まだ不慣れだけど、いろいろと教えてくれると助かるわ。不慣れだなんてとんでもない。先ほどの接客、
お怒りだったお客様を包み込むような慈愛を感じました。さぞや名のある旅館で働いてきたお方なのでは。おお、さすが美里ちゃん、あっという間に仲居さんになっちゃった。なるほどね、こんな具合に困りごとを片っ端から解決していけばいいってわけね。そういうことだな。すみません、どなたかいらっしゃいませんか。うちの子が具合を悪くしちゃったみたいで。体力は大丈夫。おお、大変、すぐに町からお医者様をお呼びしますので。あら、私におあつらい向きなのが来たじゃない。そこのお客さん、ちょっと見せてごらんなさい。あなたも旅館の方ですか。この見た目じゃ驚くのも無理はないわね。でも医療の腕は確かよ。お願いします、この子が急にぐったりして。とりあえず安心なさい、見る限り大事はないわ。ちょっと触診するわよ。触診。随分とお腹が張ってるわ。食べ過ぎ。この旅館の食事は美味しいみたいね。この子、朝ごはんを美味しい美味しいってたくさん食べていました。え、食中毒や食あたりの症状はなしと。単なる食べ過ぎね。普段より豪華なご飯を一気に食べたせいで消化が間に合ってないね。そんな量あんのかな、旅館の料理って。お母さん、もう食べられないよ。そりゃそうだ。お恥ずかしい限りです。時間を置けば治ると思うけど、それじゃあ楽しい旅行がもったいないわね。消化促進の漢方を渡しておくから飲ませるといいわ。ありがとうございます。先ほどの接客に加えて医療の知識までお持ちの方がいるなんて。あ、聞いたことがある。大江戸町で少しの間仕事をしていたという赤眼の医者の噂。彼女の医療は大江戸町にはびこる悪の病巣をも取り除いたという。さて何のことかしらね。大活躍だ。じゃあ今度は私の番だね。バッチリおもてなししちゃうぞ。ちょっと誰かいないの。はいはい、お待たせしました。どういったご用件でしょうか。用件も何もないわよ。旅館の履物のサイズが合わなくて転んじゃったの。あなたたちのせいよ。謝ってもらえるかしら。いいえ。わあ、典型的なクレーマーさんだ。こわ、ま、クレーマーですって。客に向かってどういうつもりよ。ああ、そっか、謝ってほしいんだったよね、私に。え、あ、いえ、よく考えたらサイズを間違えたのも転んだのも私のせい。そうなの。お騒がせして申し訳ありません。あれ、なんでだろう。うわー、ママパパ、パパ、あ、僕迷子だ。迷子だよね。お姉さんが家族のところに案内してあげるよ。ほらほら、泣き止んでね。あ、はい、大丈夫です。僕一人で部屋に戻れますので。え、なになになに。全然おもてなしできないな。
これは言うべきか言わざるべきか迷ってたんだけどね、誉れ。何何？どういうこと？堂々とした立ち振る舞い、崩れることのない笑顔、圧倒的存在感、あなたからね、にじみ出ているのよ。どう見てもただものじゃない感、そう、つまり凄みが。凄み？美月先生、それはどうしたら治りますか？ほら、手の施しようがないわ。大丈夫、大丈夫よ、誉さん。まだ始めたばかりだから、お客さんに緊張が伝わっているだけよ。私って近寄りがたかったんだ。だから祈りちゃんも目が合うたびに涙目に。私ってそんなに凄みのある人だったんだ。強い。もうすっかりいじけてしまったわ。そうだわ、こういう時こそ彼の出番よね。彼の正直な言葉ならきっと誉さんにも届くはず。ねえあなた、お願い、誉さんに声をかけてあげて。あなたのまっすぐな思いで誉さんを元気づけてあげるの。あ、本当に凄みとかない？あるんだ。あるんか。正直すぎだわ。いじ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 ギャオ。ごめんなさい、誉さん、彼がまっすぐな子だったばかりに。気にしなくていいよ。私は美里ちゃんみたいに慈愛に満ちた接客はできないし、美月ちゃんみたいに専門的な技術もない。凄みだけある人だから、もしかして私役に立てないかも。はあ、とりあえず困ってるお客さんはもういないみたい。これで少しは働いている人たちも楽になるんじゃないかしら。そうですね、後回しにしてしまっていたけれど、今のうちに働いている方たちにご挨拶しましょう。これから一致団結して頑張っていく仲間ですものね。どういうつもりだい、あんなよそ者を勝手に働かせて。私は何にも聞いてないよ。ですから、先ほど申し上げました通り、この宿の質に関わる緊急事態ですし、私の一存で。はっ、あんたの一存ね。お上が不在だからって自分がもう時代のお上気取りかい。あたしゃあんたを認めたわけじゃないからね。なんと。わあ、老舗旅館っぽい問題起きてる。一致団結して頑張っていく仲間ね。問題山盛りじゃない。どうなってるのよこの旅館。あらあら、まあまあ、喧嘩は良くないわ、止めないと。そうかい、あんたたちが例の助っ人かい。どこの馬の骨だか知らないけど、旅館の仕事をなめてもらっちゃ。お待ちください、こちらの方々は先ほど見事にお客様のご要望にお応えし、私たちを救ってくださいました。その手並みはお上にさえ匹敵すると思います。なるほど、実力はあるってわけかい。だけどね、少々接客ができてもお上にはなれないんだよ。この私がそうだったようにね。そうなんだ。やっぱりまだあの時のことは。どうして私を認めてくれないの、お母ちゃん。私たちは何を見せられているのかしら。美里ちゃん、ポップコーンある？
のかしら、こんな風に成り行きを見物してて。映画かよ。はあ、私だってね、今さらお上になれるなんて思っていやしないよ。お上ってものにはね、必要なものがあるのさ。今のあんたにはない重要なものがね。私にない重要なもの、何ですかそれは。どんなお客様相手でもひるまない堂々とした立ち振る舞い、いかなる苦境に立たされても決して崩れることのない笑顔、旅館の隅々まで行き渡る圧倒的存在感、言うなればそう凄みってやつさ。凄み？おばれ、何その期待の眼差し。なんだい、この子から放たれる途方もない凄みは、これは現お上をも上回っている。認めるしかないようだね。あんたは間違いなくお上の器だ。年明けまでの間、私はあんたに従うとするよ。おめでとう、ほまれ。やりましたね、ほまれさん。喜んでいいのかな。よろしくお願い申し上げます、おかみさん。やっぱり皆さん、ただものじゃありませんでしたね。あっという間におかみになってしまうなんて。でもまあいっか、人に使われるより使う方が慣れてるし。ただおかみって呼ばれ方はちょっとな。本当のおかみはいるわけだし。ねえ、君はどう思う？それだ、君が若旦那で私が若おかみ。うん、決定。強引に若さをねじ込んできたわね。若おかみって確かに響きがいいですもんね。あの子ともお揃いですし。よーし、じゃあ若おかみとしてバリバリ働いちゃうぞ。一緒に頑張ろうね、若旦那。行きましょう。さて、若おかみご一同様、説明が遅くなって申し訳ないのですが、ご案内しておきたい部屋がございます。案内しておきたい部屋？旅館の中なら一応軽くは見て回ったけれど。ええ、そうね、まだ見てないといえば離れにある温泉の方だけかしら。まさにその温泉へと向かう途中にある部屋となります。この旅館の目玉の一つとなっている場所なのです。へえ、そんな場所があるんだ。あれ、分かっちゃった？まあ、みんなと一緒に説明を聞こうと思ってたのに。旅館を選んだのは他ならぬ誉れだし、何かしらあるとは思ってはいたけど、この旅館の目玉って何なの？そうだね、この旅館なんだけど、神様が宿ってるって噂があるんだよね。神様が宿る？面白いよね。それでその神様は人の罪や汚れを払ってくれるんだって。よくご存知ですね、若おかみ。当旅館の名前もその神様からいただいたものと伝わっております。昔々、
この地は暗闇に包まれ、昇る日を拝むことさえかなわぬ土地だったそうです。そんな場所に旅に疲れ果てた一人の旅人が訪れました。旅人は腹を空かせていて、もはや体も動かず、水も残りわずか。ここが旅の終わりかと覚悟をしたそうです。そうして諦めかけた旅人の前に卵が一つ落ちていました。卵？ええ、とても大きく美しい卵であったそうです。空腹だった旅人はその卵を見て深く深く腹を泣かせます。しかしそれを食べることはしませんでした。あら、どうしてかしら。お腹が空いていたのよね。日も見えぬ暗闇の地でその卵は美しすぎたと、旅人は残る力を振り絞り、その卵をより輝かせようと磨いたそうです。残りわずかな水を惜しみなく使い、真心を持って懇切丁寧に。その時不思議なことが起きました。旅人が磨き上げたその卵が光を放ったのです。それは暖かくまばゆい太陽にも似た輝きだったそうです。卵から放たれる光はその地を包んでいた暗闇を晴らし、さらなる奇跡をもたらしました。旅人の持っていた水の最後の雫、そのひとしずくからとても強い香りを感じた旅人は思わず口に含みました。するとどうでしょう、ただの水だったその雫はこれまでに味わったことのないような、思わず当然としてしまう味に変化していたといいます。わあ、飲んでみたい。奇跡によって活力を取り戻した旅人は人一人住んでいないその地に生きることを決意しました。その卵が起こす奇跡とともに、やがて枯れた大地からは暖かな湯が湧き立ち、命にあふれた草花が育ち、それを求めた動物たちが集まり、人々が集まる憩いの場所が生まれました。なるほどなるほど、そんなありがたい祝福をもたらした卵のことを洋卵って呼ぶようになったんだね。とってもいい神様なのね。なるほど、旅館の清掃が巫女服っていうのは神様を祀ってるからってわけね。ってことはおまれはその神様に興味があるのかしら。何のこと？私はのんびり年越ししたかっただけだよ。ま、そういうことにしといてあげるわ。みつきちゃん、やっぱり鋭いな。と言ってもちょっと見ておきたかっただけなんだけどね。神様なんて設定されている存在がどういう力を持っているか、ただのフレーバー的なものならいいけど、ややこしい能力を持ってて悪い人に悪用されちゃうパターンってありがちだからね。もしそれが悪用されそうなものなら。ご足労いただきありがとうございます。こちらが当旅館の主要施設、宿る神を祀った場所。私たちは洋蘭の間と呼んでおります。なんだか神秘的な空間ね。この流れているのは温泉かしら。足湯ってわけでもなさそうね。随分と厳かな場所みたいね。ここで何をするのかしら。お客様にはこの先にある温泉へと入っていただく前に、こちらの祭壇に向かって罪や汚れを告白していただくのです。神様に罪や汚れを払ってもらい、そのまま温泉で身も清めるわけですか。身
も心もまとめてきれいに洗い流すってわけね。心機一転したい年末に来るにはうってつけじゃない。このお客さんの多さも納得だわ。ここに流れてる温泉、力を感じるね。浄化とかその辺かな。温泉とかに回復効果があるっていうのはまあわかるけど、でも他には何も感じない。やっぱり神様がいるなんて眉唾かな。それとも何か条件を満たさないとダメとか。そうだ、せっかくだから誰かやってみない。罪や汚れの告白ってやつ、いいよね。ええ、お客様と同じ体験をしておくのも大事なことかと存じます。では私は館内に戻っておきますね。今は旅館の方も落ち着いておりますので、ごゆるりとどうぞ。よし、それじゃあやってみよう。罪や汚れっていきなり言われてもね。あいにく私はいろいろと名が広がってはいるけど、悪事を働いたことはないのよね。私はちょっと考えてみるわね。罪、汚れ、あら、あらあら、ちょっと待ってね。記憶のどこにもないと思うから無理しなくていいんだよ、美里ちゃん。むしろ美里ちゃんにそういうのがあったらショックだし。それじゃあ若旦那はどう？あなたには難しいかもしれないわね。まだ知らなくてもいいから、純粋なあなたのままでいてね。美里、甘やかしすぎなんじゃないかしら。もう少し世の中の汚い部分を見せておかないと、いざという時に困るわよ。教育方針に違いがあるね。ちなみに私は甘やかす派かな。何にも考えられなくなっちゃうくらい私に依存してもらうんだ。このメンバーで実験するのは無理みたいだね。私は悪いことなんてしないし。となると、あら、人の気配、お客さんが来たみたいよ。あらあら、じゃあそろそろ戻らないと。渡りに船ってね。ねえ待って待って、せっかくだしちょっと見ていこうよ。え、いいのかしら。お客さんがこの旅館をどう利用してるのか調査するのも大事なお仕事の一つだと思うな。それはそうかもしれないわね。でもお客様に迷惑をかけない範囲でね。あ、実験だ。お客さん来たね。ちょっと隠れよっか。え、隠れる？それって盗み聞きなんじゃ。なん、誉さん、背中を押さないで。ミサトも案外流されるのね。それとも誉のせいかしら。種に交わって赤くならなきゃいいけど。あら、どこかで見た顔ばかり。っていうか、みんな君の知り合いの子たちじゃないの？まあ、そうなの？お友達が多くて偉いわね。あらあら、伊予先生。私のお友達もいるみたい。あれ？ここが噂の洋蘭の間ですね。なかなか雰囲気あるじゃないですか。あれあれ、祈りちゃん？祈りちゃんがどうしているの？お留守番お願いしてたはずなんだけどな。さあ我が手下たち、早速罪だの汚れだのをバーッと暴露していくですよ。手下たちって、私たちさっき会って
かるよね。はい、いつ手下になったんでしょう。やんちゃな子ね。でもなんだか楽しそうだし、付き合ってあげましょう。なーにおごちゃごちゃ言ってるですか。お前たちは見どころがありそうだから、このあたしの部下にしてやろうって言うんですよ。黙って未来のギャングスターについてくるですよ。はい、とりあえずまずは私から行くわね。温泉も早く入ってみたいし、この神様の像の前で罪や汚れを告白すればいいのよね。カニョンカニョン、声が小さくて聞こえねえですよ。これ大きい声で言わなきゃダメなの？私たちにも聞こえないような声で神様に聞こえるわけないじゃないですか。確かに。ゆかりさん、それは勢いで流されてるわ。私はギルドの仲間に麦シワをやめるわと約束したその日、麦シワをやめた日の麦シワは美味しいわね、などとほぼ無意識に約束を破ってしまいました。どうかこの罪を洗い流してください。今度こそやめますので。見た目はまともそうなのにダメなお姉さんですね。聞こえてるからね。私に顔、
館で快適な年末を過ごしているわけです。もちろん宿泊費はボス持ちです。これは許されざるを得ないです。コマルさん、ダメよ。そんなに大きな魔力を放出したら旅館が壊れちゃうわ。ここの神様、全然許してくれないんですけど。私の罪はランドソルを支配するより重いんですか。責任者、いや神様、出てきやがれです。次はそこの弱っちそうなあんたです。きついカミングアウトをするですよ。それで私側に仲間入りするです。はい、頑張ってみます。頑張らなくていいのよ。私は昔から体が弱くて、いつもギルドのみんなに心配をかけてばかりです。この温泉旅行も実はマヒルさんがくじ引きで当てたものを私に譲ってくれたんです。一人分しか当たらなかったからって。ゆっくり休んで来年も一緒に頑張ろうって。ギルドのみんなやお姉ちゃん、かすみさんたち、あの人も、いつも私は優しい人たちによくしてもらってばかりで、申し訳ないなって謝りたくなることがあります。でもみんなには後ろ向きなごめんなさいよりも前向きなありがとうを伝えたいから。だからこの申し訳ないって気持ちはここで洗い流させてください。どうかお願いします。しおりちゃん、しおりちゃん、申し訳ありませんでした。トゲさん、どうして祈りさんが謝るんですか。頭を上げてください。自分勝手な罪ばかり許されようとしていたちんけな私を笑ってください。うんうん、しおりさんの告白を聞いて自分の小ささを思い知ったです。私も神様じゃなくちゃんとボスに謝らないとですね。そうだね。やっほー、いのりちゃん。なんでボスがいるです。そりゃいるよね。4人分同じ旅館の予約を取ってくれたんだから。までの身に覚えのある雷は、助けてくださいです。どっかで見覚えのある中井さん、温泉に100まで浸からされちまうです。微妙に緩いお仕置きね。あらあら、私の後ろに美里ちゃん、後ろに隠れてるその子を引き渡してもらえるかな。ちょっとだけお話ししたいんだ。コマレさん、そんな風に詰め寄っちゃダメよ。この子も怖がってしまうわ。きっと祈りちゃんも一緒に温泉に来たかったのよね。その通りです。なんかこの人やたらあったかいです。はあ、仕方ないな。美里ちゃんに免じてここは収めてあげようかな。若おかみがお客さんに手を出すわけにはいかないもんね。何回か出してたわよ、雷。すげえです。ボスが怒りを収めるなんて。これはいけるです。お
あくまでもここは収めるだけどね。まあ面白いものも見れたし、よしとしておこっかな。温泉旅館の神様もっと調べなきゃね。私にとってあなたはまだまだ可愛い子供だもの。君のことを若旦那って呼ぶのなんだか照れくさいわ。私にとってあなたはまだまだ可愛い子供だもの。若旦那って呼んじゃうとなんだか。あらあら気にしないで。おまりさん
神誉れの名においてみんなで楽しい新年を迎えよう。受けたまわりました。窓が開いた。受け取ることができる報酬があるようです。確認してみてください。行きましょう、最後まで。終わっちゃいましたね。はい、ということで、以上になります。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画大好評でした。